こんにちは、とヘッピーです。ご視聴ありがとうございます。今回はね、韓国版のハイパー無敵ガシャット、ハイパー無ジョックガシャットらしいですね。はい、バンダイコリアのね、正規品です。で、ハングル文字全く読めません。まあ大体はね、わかるんですけども、まあ日本のね、取説見ながらやっていきたいと思います。で、このマキシマムなんですけど、今現在なくて、まあそろそろというか近いうち来ると思うんですけどね、今回無敵だけやっていきたいと思います。テープでね、ガチガチに固定されてるんだよね。これは販売店がやったのかな。で、取説なんですけど、なるほど、わかんない大変身とかね、大変身とか、その辺はなんかニュアンス的にはわかる。連動しましょうって、ベンチと後ろ、わからん全くもってわからん。比較しながらね、いろいろと遊んでいきたいと思います。まずこっちが日本版ハイパー無敵ガシャット。さあ、気になる本日の主役、ハイパー無ジョック、いきましょうか。いやいやね、変身だと思うんですけど、どう聞いても転身って聞こえるんですよね。で、大が手っていうのかな、韓国の言葉、ちょっとわかんないんですけど。で、こっちとね、日本と比べてみましょう。このガシャットの音声って、劇中に登場というか声当ててる役者さんなのかな。こっちはね、主人公のボイスが入ってるんだけど、韓国の方はね、ちょっと同じです。まあ、韓国版の作品見たことないのでちょっとわかんないんですけどね。てなわけで、ベルトと連動、マキシマムガシャットとね、一緒にやっていきます。こちらのマキシマムはね、日本語版ですけれども、まあ、日本版の無敵と韓国版の無敵、そして音声日本韓国の交互、一通りね、いきます。
この状態だとマキシマムとね音が合わさるので無敵単体ではちょっと聞き取りづらかったんで、マキシマムは絶縁シート挿して音声封印なのでね、無敵だけの音声単体でねちょっと鳴らしてみたいと思います。あ、閉じなくて、はい、これでいきます。日本の聞き慣れた音声とは別の音声っていうのは聞いてて面白い。で、見た目なんですけども、ハイパー無敵、ハイパームジョック、ムジョックって読むのかな、 MUJEOK。 そう、あのフォントも違うんですよね。日本版のハイパー無敵と韓国版のハイパー無敵、字の形フォントがね異なります。こっちはどっちかというと飾り字みたいな、そのフォントの名称はちょっと分かんないんですけど、字体がね違います。で、連動っていうそのものがないのか、日本版は QR あるんですけど韓国はなしでね、ちょっと分かりづらいんですけど、日本版はね2017年5月、ここですね、製造になってます。で、メイドインチャイナとかそこら辺の刻印は一緒ですね。で、韓国版が2018年の1月になってますね、製造が。なので今年の製品ですね。はい、そんなわけでね、今回は韓国版のハイパー無敵ガシャット、マキシマムはねまだ来てないんで、いずれね届いたらやりたいと思います。これですね、組み合わせたらもっと面白いかもしれない。でも単体でもねかなり音声は面白かった。そしてそして、ついにね探し物を見つけましたよ。はい、協力してくださった方ありがとうございます。ようやくねお迎えできましたよ。てなわけでね、こちらもね近日やりたいと思います。で、右上の丸ボタン、そして概要欄の方にね韓国系の他のガグのね動画のリンクを貼ってあります。まあやってないやつもねまだあるんですけど、いずれねやっていきたいと思いますのでね、お暇な際はぜひチェックしてみてはいかがでしょうか。はい、そんなわけでね、今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。トヒャッピーでした。